ナミさん、おはようございます。今回もステーキング報酬入っててよかったですね。というか入るのが当たり前なんですけどもね。まあこの5日に1度の報告もモニターについてきまして、まあナミさんのね息遣いが細かく聞こえるようでございます。ところでね、ダイダロスがバージョンアップしたみたいですけども、こちらの方はいかがだったでしょうか。もうバージョンアップされました。まあ一つところによるとですね、バージョンアップをする人が相次いだんで、サーバーの方がねちょっと負荷がかかっていて起動しにくいっていう風なね声もいただいてますけども、まあそんなことはほとんどありませんので、まああの Windows でね使われてる方はダイダロスのバージョンアップもされてはいいんじゃないかなと思います。ちょっと時間かかる方がいるかもしれませんけども、まあその辺はねパソコンを十分冷ました状態でやるといいと思います。パソコンっていうのはね熱を持つと動きにくくなるんですよ。その代わり冷やしまくるとものすごく、トラブルもなくクールに動いてくれますんでね。それからね、私もねよくあるんですけども、パソコンのそのエアコンの部分があるでしょ、フィルターの部分、あそこをねあのエアブロワーでよく掃除するといいと思います。あそこにホコリがやっぱり溜まるんですよ、3ヶ月6ヶ月すると。そのホコリが冷却をものすごく邪魔するんですよね。ファンが回ってますけども、熱くなった温まった空気を外に出すためにファンなんですけども、ホコリが溜まってると出ないんですよ。そればかりか帰ってきちゃうんですよね。もうずっとね温風が外に出ずに中で滞留しちゃうと、どんどんパソコンのパフォーマンスを落としますんでね、そこをご用心くださいということでございます。まあ何にしても報酬がね入って、494ADAですね。今 ADA のあのポイントを見てみますと、いくつかというと、なんと出てくるかな、あ ADA 146円、146円かける、まあ494円ということで、だいたい750ですか、7万5000円ぐらいですか。グッドじゃないですか、なかなか、いやそんな感じでね、5日に1度は楽しみだなというところでございます。1ヶ月に下ろすとそれが6なんで、7万円と計算しても40万ぐらいですか。いやナミさんすごいですね。そういうことでしょう。違うか、累積で500エーダだから累計でなんですね。はい、ちょっと勘違いしてましたね。その辺はまあ過去に計算していただくってことになりますけども、今からでもね体の買うとチャンスが私はあると思いますんで、全然持ってない方は今から買うことも検討してみてはいかがでしょうか。まあでもね、できれば私が2円とか5円とか10円の時に、体の絵だっていうふうに仕込みの連絡をしていたあの頃が懐かしいですね。あの頃にしっかりと買っておけばってことだったんですけどね。まあでもしょうがないです。それが投資ってものです。あの時ね、別の案件にずっと入れ続けてきた人もいると思いますし、まあいろいろありますからね。体の枝最強説、私はこれからも発信していこうかと思います。じゃあナミさん、また動画の方お待ちしてます。エポック切り替わりましたんで、そちらの方も体のステーキングのコーナーでお知らせしていきます。よろしくお願いします。